どうも 4DP です、今回はついに 4DP で挑む初めての晩神ということで、我々4人で挑戦していきたいと思います。私と銀さんは結構慣れたあるんですけど、ギミックはちょっと覚えてないですね、正直。なるほど。はい。今回、チッタンは初参戦。です。初です。怖いです。まあ、初晩神か。晩神。になりますね。で、メガネさんは多分やってたけどあんま覚えてないかな。そうだね、覚えてないねなんですね。ねちょっと、今回メガネさん、マイクがね、ちょっと、まあ、不調ということで、一応ね、私たちの声は一応メガネさんには届いているという設定です。なので、まあ、初めは、なんていうか、わからないなりに、ちょっとやってみませんか。それぞれのね、攻撃というか、はい。それでちょっと挑んでみますか。じゃあ、イフリート、飛ばす。はい。いきますか。いきます。はーい。よっしゃ。じゃあ、突っ込みますよ。はーい。はい。さあ、やってやりましょう。やってやりましょう。いいえ。ほほほほ。やばい。強い。痛い。強い。痛い。いや、強いね。うわ、強いよ。焦るよ。あ、いや、草木か。今使わなければよかったかな。危ない。痛い。怖い。リンちゃんがかわいそう。ギーさんはね、まあ、皆さんのね、攻撃を受けるために。メガネさん。これは皆さん真ん中を攻撃するんだ。痛い。頑張れ。さあ、もう少し。うわ、これはもしかしたら、もしかするよ。何ここれは、あ、大丈夫。大丈夫。よし。大丈夫。危ない。よかった。よかった。全滅したと思ったね。全滅したかと。ね。怖っ。うわ。お、やばい、来た。あ、やばい、当たった。あ、怖い。おがよし、もうちょっとや。頑張るみんな。耐えるんや。いけるぞ。あ、スターナイス。0.1%。よし。いや、ちょっとどうなるかと思ったけど。ねえ、ちょっとびっくりしたね。ねえ。いやー、やっぱこれやね、晩神の面白さは。そうだね。ね。チッタン多分初めてだと思うけど、モンスターの、ね、スキルの範囲、そんな風に言ってる。あ、そう、晩神はね、特殊になってて、何かと。そう、すごくわかりにくい。あれを避けたりとか、みんなでね、
ワイワイするのが晩神の楽しみ。これからの晩神はね、ギミックとかもね、どんどん複雑になっていったりとか、攻撃とかね。言ってくれとわからない。そうね。だからまずは、なんか、みんなでちょっとこうわからんなりに挑んでみて、ね、全滅して、あ、この時こうすればいいのかみたいなね。なるほどね。話とかできればいいかなと。はい、というわけで、プチイフリート討伐ということでですね、我々にかかれば、このような時に取れるんですね。そうですね。ちょっと危なかったけど、取れるんです。ちょっとね、ちょっと危なかった。やばかったね。やばいと思ったね。一瞬全滅したかと思う。思った。でもね、誰も死なずにそうだ。倒せたしね。すごいよね。これはもう、いけますね。いけますよ。どんどんいけます。どんどんいけます。また次の晩神まで多分ダンジョンがね、いくつかそうだね。ね、挟むだろうしね。じゃあ今回はここまでということで、はい、また次回、ダンジョンですかね。そうですね。挑戦していきたい、はい、思いますので。それでは、ご視聴ありがとうございました。ありがとうございました。